さっきねツイッターでスペースやってたんです。あの普段ね夜やるんですけど、あの今日は昼間やったんですね。そしたらそこにね、あのシラフジャンキーさんが入ってきてくれたんです。で、私あの250番さんの動画でシラフジャンキーさん見てすげえ笑っちゃったんですよね。面白くて、あの なぜ笑える方だったんです、その動画がね。で250番さんは横でもうなんかただニコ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 してるだけで、250番さんの動画だったんですけども、シラフジャンキーさんがずっとメインで面白いなとか思ってて、見てた方が急にスペースに入ってきてくれたんで、あれとか思ったら今度ね250番さんも入ってきてくれたんです。でもね、あのシラフジャンキーさんはね、あの私のアイコンだけ見てね、若いお姉ちゃんがスペースやってると思って入ってきたんですって。でね、54歳だって言ったらいなくなっちゃいました本当になんか若いお姉ちゃんがスペース立ててるから入ってみようとか思って来たんですって。 で私はもともとシラフジャンキーさんのことを見て知ってたから、あ、シラフジャンキーさんどうもありがとうございますみたいな感じで、で250番さんが来て、いやーと、なんか若いお姉ちゃんがスペースやってると思って来たんだよねなんて大爆笑でした。すいませんね54歳でみたいなみんなアイコンに騙されちゃいけません。そうやって来てくれるもんなんですね。なのであのいろんな YouTuber の方お待ちしてます。あとね、あの大関さんのところにねライブ見に行くんです、面白いこと言ってるから。そうするとね、大関さんのところのねリスナーさんはね、皆さんね、あの登録しますとか言って、あそこに行くと登録者数が増えるんです、なぜか狙って言ってるわけじゃないんですけど、なんかいつも面白いこと言ってるんで、でライブってライブ配信中ってところを最近検索してライブやってるところを覗きに行くんですね。どうやってやるんだろうなとか思って、私はできないので。したらあの大関さんもいろいろこうお話ししてくれて、あのやっぱそこでもね、あの女版内藤豊さんだって言われたんですけど、私もこれから内藤豊さんのことをちょっと勉強させてもらおうと思って今から動画見ようと思ってます。あるのかな。で、あの内藤さんとお話ししてみたいです、私。いやよく言われるんでって、ちょっとツイッターでフォローでもしてみようかな、やってるかな、それからもう突然の DM 失礼しますみたいな感じで送ってみようかなみたいな、なんかね、あの皆さんにそういうふうに言われるので気になるじゃないですか。なんか未来の旦那さんなのかなって、いやいやそうじゃないだろうみたいな、なんか気になって気になってしょうがなくて、でね、いつもなんかこうちょっと250番さんの動画だったりとか、あの、まあ、我が身さんの動画だったりとか、正気太郎さんのとかね、いろいろ見てるんで、なかなかね、その内藤さんって方の見ることがなかったんですけど、今日この動画を撮り終わったら早速見てみます。で、あの、ツイッターをやってるなら DM 送ってみようと思ってます。なんか面白いじゃないですか。あの、ね、女版って、どんな方なんだろうって全く分かんないんで、なんか私もうちょっと、あの師匠と呼ばせてもらおうかな、どんな方か分からないですけど、でジャンルがどういうジャンルなのかちょっと分からないので、でもなんか格闘技をされてる方っていうのは聞いたんで、私格闘技はされてないんだけどなみたいな。でもね、ちょっと私うちの近くにあるボクシングジムがあるんですけど、そこにちょっと通ってみようかななんて思ってるんですね。まあ夏は暑いから、秋ぐらいからまあ夏の暑い時に汗かいてこう体が締まるのがいいのかなと思うんですけど、でもちょっと暑さは耐えられないんで、ボクシングジムもう言ったら行かなきゃダメですよね。なんとなく言いっぱなしになりそうな気もするんですけど、でも行きたい気持ちは山々なんですけど、あとはどれぐらいお金かかるかですよね。なんかこうエクササイズで行きたいので、まあね、もし強くなれるんだったら強くなりたいですけど、まあね、ちょっとコツを教えてもらって、でもそれでね、高いお金払って全然身にならないんだったら嫌だし、まあある程度のね安い金額でそこそこのことが身につくんだったらお得だから行ってみようかなって。ちょっとその辺はおばちゃんなんでね、あのおまけだったりとか付録だったりとかに弱いんですよね。だからよくあの雑誌とかでなんかバッグがついてるやつとかあるじゃないですか。全然使わないのにその本ばっかし買って、でほとんどねまともにその表に持っていけるようなものはないんですけど、写真で見ると可愛いからついつい買っちゃうんですよ。
で騙されたとか思いながら、あのモノマガジンとか好きですね。だからね、あの男性がよく使うようなあんなのばっかし買ってます。まあ、最近は買わないですけどね。なのでね、あのおまけと安いものに弱いです、私は。なので値段が安ければちょっとボクシング習ってみようかなみたいな。でね、でまあ今日その昼間のスペースで面白い話がいっぱい聞けたん で今度ね250番さんともねお会いしてね、あの、まあ、ドライブしながらいろいろお話をしようかなと思って。で一番笑っちゃったのが、あの私加工アプリ使ってるんでって、その時は加工アプリ使ってくださいねって言ったら、どんなの使えばいいですかって感じで、私が持ってきますって言ったんですけど、あの250番さんの携帯に私が使ってる加工アプリをインストールしてきます。それで2人で加工アプリでバッチリ出ます。だからどれぐらい変わったかっていうのがバレちゃいますよね、きっとね。250番さんの顔がどうなるのか意外と楽しみなんですけどなんかね最近ちょっと楽しみ増えたなみたいな。でね、あの昨日我が身さんとこ出させてもらったらね、あの YouTube チャンネルの登録者だったりとか Twitter のフォロワーさんとかがね500人ぐらい増えましたね。ありがとうございます。びっくりしました。で、あの私のね、あの YouTube のちょっとうちのワンコがね怒ってますけど、他のワンコちゃんに怒ってるんです。あの4000時間っていう時間をクリアしなきゃいけないんですけど、もうちょいです。あと1000ちょっとです。なのであの皆さん我慢して動画再生してくださいね。そこまで行ってからなんぼなんですよね。私全然詳しいことは分かんないんで、とりあえずその4000時間をクリアしなきゃいけないので、今一生懸命10分動画出してますね。今はね、あの本当に大した話をしてなくてごめんなさい。だけどこの動画も今7分まで行ったんで、あと3分我慢してみてください。あと3分何喋ろうかな。そうだな、今日はね朝から何も食べてません。もうお腹空いてもう食べることしか考えてないです。でこの動画撮り終わってからちょっとご飯食べて、で私今ね、あのうどんあるじゃないですか、冷たいうどんをあのポン酢で食べるのがちょっと私の中で旬なんですね。ニンニクとネギを入れて、もうそれだったら5玉ぐらい食べられます。まあそんな食べてるから太るんですけど、まあツルツルっとね、あのやっぱ性格もちょっとね野郎系じゃないですか、私って。食べる量も半端じゃないんです。なんかその飲む量も半端じゃないし、なのでちょっとね皆さんとお酒飲んだりとかして、そうだ、大関さんとお酒飲む約束したんです。今後のためにチロッとお酒飲みましょうって、今後のためにチロッとお酒飲んできます。で皆さんとね、あの仲良くなれていろんな動画が撮れたらいいなって、私もあっちゃこっちゃに行っていろんなことやりたいななんて思ってるので、まあね、あの中期パパに怒られない程度にね、また勝手なことやってるって言われるんで何も言われないかな。本当ね、あの私が何かこうやっててもね放置なんです。放置プレイで何かがこうバーンとなった時になると、ああだねこうだねみたいな、多分そろそろ連絡来るんじゃないかなと思うんだけど、こんなこと言うと連絡してこないです。多分この動画も見てると思うんでたけん太郎さんはあの毎日毎日いろいろな情報を交換してます。あ、ね、昨日のすっぽんがもう昨日おとといかな、すっぽんの話がもう頭からちょっと離れなくてね、もう宅建太郎さんはイコールすっぽんになってるんですけど、でね、あの宅建太郎さんからまたね紹介していただいた方とね、またコラボみたいのもなんかちょっと決まってきてるんですよ。こんな私がねいろんな方とコラボしていいのかみたいな、どんな話ができるんだろうみたいな。まあね、どうしてもやんちゃな話になっちゃうんですよね。だけどそれはあくまでも過去の話だったり、あの先の話ではないので、面白話として聞いてくれればいいなみたいな。まああんな女だこんな女だっていろいろ言われてますけど、今はまともですよ、本当に。今はまともです。あと15秒。今はまともなんですけど、その過去ね、過去はどうしようもないです。本当によく自分でもここまで悪くなったなと思うぐらい。でもね、全然その自分が悪かったっていう自覚がないっていうのがまたね